日本語コンテッペイ、日本語学習者の皆さんをいつもいつも応援するポッドキャスト。今日は昔の友達について。昔の友達。はい、皆さんこんにちは。まだまだ暑いですね。日本語コンテッペイの時間です。皆さん元気ですか？僕は今日も元気ですよ。今日は少し昔の友達について話してみたいと思います。昔の友達。僕が小学校と中学校の時の友達ですね。小学校と中学校だから、まあ昔の友達、30年ぐらい前から知っている友達。もっと前かな、もっと前かもしれない。僕の出身は九州の大分県です。九州の大分県南の方ですね。この前夏休みに帰ってきました。僕は帰りましたね、大分県に。そして何人かの昔の友達に会いました、ね、昔の友達。子供の時からの友達です。久しぶりでしたね。久しぶりに会った。4年ぶり。その時にまあやっぱりいい気持ちになりましたね。久しぶりに会って、友達は元気でした。友達は元気に仕事を頑張って、家族と、ま、一緒に楽しく過ごしていた。よかった。もちろんいいこともあるけど悪いこともありますね。悪いこともある。だけど頑張っていた、それは嬉しいことですね。悪いことといえば、例えば僕はもう41歳ですね。だから僕たちのお父さんやお母さん、おじいちゃんやおばあちゃんは本当に年を取っています。おじいちゃんやおばあちゃんが死ぬことが多い、本当に多い。そして残念なことに、お父さんやお母さんが死ぬ人もいます。亡くなる人がいる。一人の僕の友達のお父さんが亡くなりました。まだ若い。まだ68歳。とても悲しいことでした。だけど友達は頑張る。頑張ってこれからも家族のために仕事を、家族と自分のために仕事をして、毎日の生活を頑張る。そして楽しむ。悲しいことはありますね。悲しいことはあるけど、それでも頑張る友達たちを見て僕は元気をもらいました。もう一人の友達ね、もう一人の友達の奥さん、僕の友達は男の人ですけど、その奥さんですね、奥さんが今病気です。だけど友達は頑張ってる。奥さんと一緒に頑張ってる、ね、やっぱりいいことだけじゃないけど、悪いことがあってもみんな頑張ってるんですね。だから僕も今日も頑張って、僕は悪いことは今ないですけどね。頑張って、悪いことがあったとしても、頑張っていこうと思います。皆さんも頑張ってください。それではまた、チャオチャオ、アスタレゴ、またね、またね、またね。